大きな爆発音とともに住宅の屋根が吹き飛び、破片が空高く飛び散ります。カリフォルニア州サンフランシスコ郊外で11日、住宅が突如爆発しました。地元メディアによりますと、6人が怪我をし、そのうち3人は重体だということです。この爆発で住宅など少なくとも3棟が破壊されました。当時現場周辺では歩道の幅を広げる工事などが行われていて、その際埋設されたガス管が破損し、ガス漏れが起きていたということで、警察が詳しい原因を調べています。